おはようございます。今日は D1 グランプリ、ラウンド9お台場の11日かな、土曜日朝です。あのね、まあとにかく事件ですよ。はい、あのね、昨晩強風のためテントがすごい破壊されております。あのね、自分ところのねピットはねしっかりね、車にもね、はい、引っ張ってたんでテント飛んでないですけど、もうねすごいです。あら、ここら辺もまだいいね。怪我なかったか、よかったか。すごいぞこりゃ。テント全部これついてた人飛んでっちゃってなくなってるんすよね。これあ、この辺はしっかりしてたね。はい、ブースの方、あ、ここもすごいな。ブースの方はね本当やばいんですよ。多分ね、想定外のことなんですけどね、お台場じゃねえな、クイブキの時、あれを思い出すぐらい、もうテント破壊、これっすよ。ここもこれテントですよ。これ足うわー、これ昨日ちゃんと並べてたものだと思うんですけど、こちら側もこれすごいよ。こちらもここもうわー、なんか車にもね、はい、倒れ込んでますね。うわ、ここはテントだけでよかったね。ここもやばい、ワークさんやばい。うわ、ここのホイールもぐしゃぐしゃになってるな。オリバティさん、今回デモランで来てるから、
今日ミーティングしてます。あ、もちろんさ、今10時半前に。日比野選手が先ですね。さあ、日比野選手決まったんじゃ。 TR86 器用なドライバーですからね。期待してよ、日比野選手。日比野選手っぽい。あ、日比野選手っぽい。日比野選手っぽいですね。やはり車が変わっても日比野選手の走りはすげえ薄く石炭をつなげてるのがむしろかっこいいテクニックはありますね。テクニックある、はい、加速にすごく使って。そうですね、あの薄いとこから持っていく方かっこよかったですね、うん、だって一発目の、はい、だってもうきっかけだけですからね全然ブレーキしないですもんねダーってなってからここは回るか。芸術的なドレスでしたね今ね。さすがの走りでしたよ。でもやっぱりこの辺が点数入るんじゃないですか。そう願いたいですね、はい、でもこの車が変わっても日比野選手っぽい走りのパキン見れましたし、はい、見れましたね、はい、そういう部分だと、はい、あ、今入った情報によりますと、はい、今入った情報によりますと、なんと松川選手がパイロン飛ばしで、はい、出ましたね。さっきのダメだったところは修正されてますよね、はい、だから僕的には問題ないですけど、4000の薄さとかもなくなってますよね、はいはい、僕もいいと思いますよ。はい、これもかなりいったと思うんですけど、はい、16位以内には入ってんじゃないかな。さっきは3ゾーン出たところあたりがねちょっと怪しくなって、はいはい、まっすぐっぽかったので今回はまあ予選通った走りもっと日々のっていうのを見たかったんですけど、うん、まあそれはそうなんですけどね、はい、彼なりのこの通さなくちゃいけない感がある走りですよね、はい。97.516 位、ほらギリギリ通った、ギリギリ通ったギリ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 。これはね、久保川選手、畑中選手いますから、はい、だから安心じゃないですよね。最後まで使い切れてるなっていう感じはしますね、うん、さあどんな活躍で、どっちがどういう形なんでしょうか、見てみましょう。それでは本番始まります。さあ先行石川、遠い日々という形なんですけども、さあまずはスタートいたしました。それでは見てみましょう、石川対日々の。さあ近い、ほら石川選手身体じゃん、荒れる予感がもうすでに的中しております。石川選手のリアバンパーがひらひらとひらひらと、そこに日比野選手が入った入った、まあ入ってはいる、ちょっとインチョローだったけどね。そうですね。さあどうでしょう、石川選手対日比野選手で変わる。だからそのまずあれですよね、この減点がどういう形で入るか、はい、やっぱり先行者にぶつけてるんで、はい、先行者の本来の走りは多分できてないんですよね。できてないですね、はい、なのでジャッジ減点が入るんじゃないかなとは思うんですけども、うん、そのリカバリー上手くないですか。上手いですね、ジュニアの。はい、だから何事もなかったかのようにちゃんとゾーンも通ってるし、すげえイラッとしてると思いますけどね。いや多分、まあ、イラッとっていうよりかは何びっくりしてると思います。なるほど、そうか、はい、日比野選手も最初からでも仕掛けていく気満々で、あんだけ近い距離行きましたからね。そうですよね、あ確かにああいう感じだとタイヤとタイヤが乗り上げる可能性だってありますもんね。そうなんですよ、はい、あの車ジャンプするんで、うん、だからそういう部分だと平常心で石川選手、これはだから日比野選手に多分ジャッジがどういう形で入るかですよね。そうですね、まあ、この後追いの寄りのポイントはもちろんつくんですけど、うんうんうん、ジャッジマイナスもつくんで、はい、さあ結果出ました。石川選手96、日比野選手 95.5、はい、で石川選手のアドバンテージということなんですけども、はい、さあもうスタートラインにつきまして、先行そして後追いを入れ替えまして、日比野選手が前、後ろが石川選手で、走ります。さあスタートラインにつきま
さあ木下選手スタート、そして石川選手が同意なんですけども、さあどういう走りを見せるか、2人が近い距離で行くのか、さあ同時に振ってくるか、来た、さあ入るか入るか入れるか、ちょっと入りはしなかったが、この後さあやはり午前中とは違う迫力が出てきました、ね、あっと入れるか入るか、ちょっと入った入った、そしてフィニッシュラインまで行きました。ちょっとこう、まあ、詰め寄れきれてはないですね、アドバンテージとしては、はい、ちょっと一定の距離のままちょっと後追いが入れるかなっていうところはあったんですけども、ちょっとこの振り返しの後がですね、でここで順位がちょっとね、はい、振り切れてなかったんで、はい、ドスの点数もちょっと落ちてる感じするんですよね。で TV の選手はね、もうギリギリ の, あのゾーン通過でちょっと小さいラインなんですけど、はいはいはい、こいやそうですね、ギリギリこれ今のどうです、最初あーでも入ってるか、いや 2ゾーンはね入ってて、はい、2ゾーンは入ってますね、1ゾーンですね問題は、ギリギリここもねすごいギリギリ、ちょっと顔かすめる感じでね、本当ですね、ちょっとこう逃げモードというか、リアタイヤがもうギリギリなと、やはりですね日比野選手ゾーン不通過ということでマイナスに入りまして、はい、石川純也選手が勝ったということです。おー勝ちましたね。まさかの藤野選手、藤野エルキも落ちてみたいな、森選手も落ちてますしね、さあ日比野哲也選手の登場です。どんな選手だっけ、あ日比野、日比野パキン行けよ、さあだから藤野選手としては日比野選手が同じグループにいるのか、いやもうだからもうパキンって行かないと藤野、はい、行けパキンって、おお来た、おお来た、これはやりすぎ、ちょっとね、さあただ持っていきます、はい、持っていく持っていく、お台場といえば、はい、おお、さあ持っています、はい、しっかりとアクセルを踏んでいる日比野、ね、日比野っぽいな、そうですね、日比野っぽい、さあ、さあ終了、ただこの日比野っぽいっていうのがドスに反映されてるかどうかっていうのが、はい、編集長この角度つけすぎちゃったところからちょっとフロントが戻ってくるのは、そうですね、角度変化、そうね、はい、ここね思いっきり捉えますね、うん、ここはやはり減点がありそう、でもこれを修正しつつ乗ってくるんだからすごいですよね、はい、でもやっぱ前にこうね、はい、動ってくるのね、うん、で4セクがいいと思います、うん、はい、我慢して我慢してシャキーンとね、スパーンと持ってきましたよ、だから僕は嫌いじゃない、はい、点数は別に、点数はどうとかね、僕たちは好きです、はいはい、チャットのコメントでもこれも失敗ですけど、失敗ですけど好きです、うんうん、でもパキン感を出そうとしてる感じはあるんですよ、ありますよ、こう見たら別に失敗も見えないですよね、そうですね、そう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 、あのフロントがちゃんと戻ってくるっていうその様子がよくわかりますね、そうですね、むしろでもこれを成功させたらすごい得点が出るわけですからね、うん、素晴らしいね、だからそこは狙ってるんでしょうね、はい、さあ今日比野選手の得点をこれから出そうというところですが、うん、得点がまだ出ていない状況です、でも大きな減点はだって別にどこを審議してるんだ、コース内ですから、ね、そんなにないですよね、さあここですか、ここですね、セクター最後に触れてるんじゃないかな、はいはい、みたいな、セクター5のアウトゾーンですね、今定規じゃなくて親指の爪を当て始めました、はい、本当ですか、うん、はい、さあどうだ、あー90、あーやはり取れてないと、ダメ、なるほど、これはそうですね、あんなに見てダメだったんだ、これドキドキですね、ドゥルーピー、ドゥルーピードキドキ、はい、元ドゥルーピーですからね、そう日比野はね、やってきます、日比野哲也、はい来た、さあまずはセクター2アウトゾーン、そしてセクター3取ってきます、さあどうでしょうか、どうから振り返して、あこれはいいんじゃないの、どう、さあセクター5、あー大丈夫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 、ちょっとセクター5、大丈夫大丈夫、どうでした、審議的な感じ、うん、これはさあこれはどうですか、まずはここはギリギリなんとか、はいはい、通っている、良かったですよ、そしてこれセクター3はちゃんと取れてます、はい、はい、ここも良かったですよ、何が最後何があったんですか、ここからセクター4を振り返して、ここも角度いいっすよ、ここですここです、ここ通そうと頑張ったここ、あ違うコースアウトをしそうだったのか、そう、あなるほど、通そうと頑張ったのが時間差できてコースアウトしちゃったんだね、そうなんですよ、でもオンラインそうです、あそこの線も太いです結構オンライン厳しい感じありましたけどね、あ本当、はい、明らかにダメ、いやあのちょっとホイールが黒いので、なるほど、
目立ちちゃいました白線またいだのは。ちょっと分かりやすいと思います。ちょっと皆さん見てください。ここですね。ここなるほど。ここどうですか。ここです。さあここあこれどうなの。これはね、微妙って微妙ですね。ダメですよね。そうですね。前例からするとダメっぽいですね。タイヤの外側で考えたらアウトですけど、内側にあるんですもんね。まあ分かんないですけど、他人は落ちないかもしれない。でも見てる人が見てたらもう出てるって感じでしょうね。僕はまあ分かんないですけど、はい、うん、あの希望的観測で大丈夫と言っておきましょう、はい、うん、2人がオンラインの時はダメか。あ、ダメだ。ダメだ。そうですよ。ダメでした。はい、もうねお台場の D1 グランプリは終了しました。はい、ラウンド9、ラウンド10はね、はい、JAF カップって言ってね、はい、今年初めて JAF さんがですね冠になってもらった、はい、大会になりました。でね、優勝は北斗くんですね。はい、もう東洋のワンツーでした。藤野選手がシリーズチャンピオン決まりましたね。すごかった、上手。ということでね、今回は芝タイヤシリーズでいうと4位田中誠美選手、5位が空切り高田選手、7位が自分日比野です。うん、チーム優勝もねちょっとね届かなかったね。ということで、まあ今年の D1 グランプリでいうと芝タイヤレーシングチームは、うん、まずまずでした。やっぱり最高の年にはなってないので、来年、はい、きっちりこの悔しさをねバレに、はい、シリーズチャンピオンと単走チャンピオンとチーム優勝、はい、狙って頑張りたいと思います。はい、で自分もね GR86 今年初めて乗らせていただいたんで、やっぱり1年乗ってねある程度、うん、乗れるようになったんですけど、まだね思い通りになってないです、正直。なのでね、まあ本当に来年のスタートまでにもう少しね自分に近づけて、はい、自由になるような感じで車を仕上げていきたいなと思いました。はい、で高田選手もねシリーズチャンピオンねちょっとね届かなかったんで、来年ね、はい、自分がサポートしてなんとか、はい、取れるように頑張りたいと思います。はい、ということで以上となります。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。ありがとうございました。いいじゃね、バイバイ、お疲れ様でした。